皆さんどうもこんにちは、上村聡太です。はい、本日は、お仕事のある日の過ごし方、1日密着というか、Vlog 的な感じの動画を回していこうと思います。本日のお仕事はですね、 TVK 猫の額ほどワイドの生放送が、本日12時からあるので、まずそちらの方に向かっております。それではまた後ほどでお会いしましょう。またね。猫ひたの日はこれ毎日飲んでます。これが一番うまい、朝味噌汁ってのが一番うまい。はい、とりあえずメイクとヘアが終わりました。今日はサラストでいきたいと思います。はい、もう少しで、猫ひた生放送が始まるので、とりあえず生放送終えてきます。ということでバイバーイ。はい、生放送終えてきました。今現在3時ということで、今からお昼ご飯を食べたいと思います。今ここね、もう横浜みなとみらいの近くなので、ちょっと赤レンガ倉庫に行って一人でちょっと食事しようかなと思います。はい、じゃあ外出たいと思います。どうぞ。横浜やみなとみらいか。いや嘘やろ、マジで。ちょっとオムライス食べたかったって。いただきます。熱っ、うまっ。サイズ久々、美味しい美味しい。ドリア食べたんで今から帰ります。電車乗りぜ、バイバーイ。はい、お家着きました。で、現在のお時間がですね、6時半ということで、もうお米炊きました。あと50分ぐらいなので、その間に今お腹痛いのでちょっとトイレ行ってきます。今日は豚の生姜焼きをしようと思います。とりあえず、お米が炊くまで、トイレにいようと思います。はい、ということで夜ご飯完成しました。豚の生姜焼きと、あっつんつん、あっつ、お米完成しました。あ、パンツうざいな、ちょっとパンツうざいですね、すいません、失礼しました。はい、よっしゃ、じゃあいただきます。あっつ、ガチあっつ、うまっ。あ、うん、味付けもちょうどいいぐらい、うまっ、うまっ、これはうまいわ、これはうまい。ごちそうさまでした。全部食べました。ごちそうさまでした。うまかったわ、ほんまに。じゃあゲームでもします。はい、もうね、早くメイク落としたいんですけども。あ、いった、血出てる、ちょっと待ってな。はい、夜ご飯を食べまして、もうメイクを落としたいんですけども、まあまだ食べたばっかりなんで、お腹の中に入っている食べ物がびっくりしちゃうので、ちょっと30分ぐらい置こうと思います。ゲームして時間潰そうかな。公約行動します。じゃあちょっと30分ぐらいしてきますね。お風呂入っていきます。はい、お風呂に上がりました。今から髪の毛を乾かして、今時刻がもう11時なんで、もう寝ます。12時半までには寝ようと思います。はいはい、ということで、あの TikTok 見ながらゴロゴロしてたら、もう12時半ということで、あっという間ですね、 TikTok 見てたら。そんな感じで今回は動画締めようと思います。またショートバーとかあるらしいですね、 YouTube ショートか。だからそちらも更新していこうかなと思いますので、皆さんチャンネル登録お願いします。高評価お願いします。
また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。おやすみなさい。